今年を軽やかに生きる人ってね、実は最初にあることを決めてるんです。新しい1年ってちょっと胸がそわそわして、今年はどう生きようかなってふと考えたくなりますよね。今年こそはちゃんと頑張らなきゃ、変わらなきゃ、そんな風に思ってる人もいるかもしれません。でもね、今年をどう生きるかって気合とか努力じゃなくて言葉で決まるんです。大切にしたい言葉があると、迷った時、疲れた時、心が戻ってこられる目印ができるんですよね。たくさん決めなくて大丈夫。たった3つの言葉で1年の空気はちゃんと整っていきます。あなたは今年の自分にどんな言葉をかけてあげたいですか？ 1 月1日に投稿した動画では、今年を整える3つの言葉を一緒に選ぶ時間を用意しています。